はい、録音。それで、どんどん来ていて。わだち。これは嫌な話だな、おい。私にはまりました。逃げらんねんだもん。ああ、入っちゃった入っちゃった。
飛ぶのはね、あれだけど飛べそうで飛べないね、うまいことね。もう、あーって、パチパチってやる。吉田さん飛び込んで飛び込みで待ってるって下下ってっちゃったマジで
れると思うから。上全然。出てないけど。